じゃじゃん、猪狩ともかの御朱印ジャーニー。さっきですね、小金井神社に行ってきたんですけど、その向かってる途中にこの金蔵院を見つけまして、せっかくだから行っちゃおうということで来ちゃいました。はい、ちょっとね、今このちょっと段差と坂があったんですけど、サポートしてもらいました。でここがね、スロープがあるんですよ。そうですね、でここが一段とかあって、ありがとうございます。でここにもスロープが、すごい、なんか嬉しい。おあ、本当だ。え、素晴らしすぎる。あ、お地蔵様がいらっしゃいます。おお。開いてない。開いてない。開いてる。開ける。あ、なんかめっちゃ狭い。トライバーしてるのか。本当？大丈夫だったら、あ、すぐ歩ける。片輪だけで、俺こっちで腕上げ、そう、はい、これ本当に合ってるのかな。そのためじゃない。うん、違う、はい、まあ、できれば真似しないでください鳴らすの。あ、でも私横からお参りするの初めてかもしれない今まで下からとかはあったけど、横から。こちらどうぞね、お納めください。はい、じゃじゃん、いただきました。なんかお寺今まで行ってきたけど、結構なんかピンポンして来てもらうところがなんか多い気がする。うん、そう、ここもそうだった。なんか口コミでなんかすごい丁寧に対応してくれましたとか、忙しい中ご朱印を書いてくれましたみたいな、結構なんかいい口コミが多くて、本当にすごくなんかいい人そうだったよね。いい人でしたよね。めちゃくちゃ優しい方でした。オーラがすごい優しいって感じでした。優しい住職さんがいらっしゃいます。ここに登ってくるためのスロープダウンだね、きっとね。そうですね。ちょっとさっきは無理やり向こうのお賽銭の方まで行っちゃいましたが。立川とかでたまに見かける。ムナちゃんにアドベンチャーしてきます。アドベンチャーしてきます。あ、でも出るっぽいです。なんかね、右か、あ、こっち、あ、こっちは出るし、でこっちですかね。こっちはなんかこっちです。海星稲荷様ですはい、金蔵院さんに行ってきました。はい、なんか本当にたまたま見つけて入ったお寺がすごくバリアフリーになってて、めっちゃなんか運命感じました。運命ですねお優しかったですし、お優しかった今日はね、合計4つ御朱印をいただきまして、今までの御朱印ジャーニーの中で最高記録かな。はい、すごい。1日3つが最高だったので、今日は4つもいただけて、メガネパワーです。やった現在多分今日で24個かな、いったかな。で今年の目標が30個なので、残り6個ですね。あと2ヶ月あるのでいけそうです。頑張ってください。頑張るものではないけどね結構
今まで行ってきた神社とかお寺はなんか敷地の中になんかカフェとか甘味屋さんがあったりしたんだけど、今日行ったところはそういうのがないところだったので、全部多分スタッフさんも今なんか食べたいなみたいな口になってると思うので、どっか連れてってもらおうかね。いいですね、行きたい。どっか行きます。どっか行きます。スタッフさんも喜んでジャーニー。